変な建物が。なんでしょうこれは。なんすかあれ。ダーマ神殿じゃね。転職できるとこですよね。転職できるやつだ。そう。遊び人ですげえレベル上げたら確か賢者になるんですよね。そう。てかバイクいなくね。確かに。バイクどころかでそもそも人がいない。夏場全然走らない人って相当いるみたいですね。暑いもん。俺もロンツーじゃないと走らんですわ、夏は。エネオスだ。ようやく岡さんエネオスが見えるようになったんですね。ガソリンスタンドねえなって今まで探してて、シェルしか認識できなかったんですけど、やっぱね、こういったロンツーとなってくるとシェルがない地帯が多いわけですよね。シェルイットラレントですよ。ガス欠して途方に暮れるよりね、エネオスの早く入れた方がいいじゃないですか。ね。ツシマヤマネコを本気で探さないと会えないですよ。その辺にうじゃうじゃ歩いてるもんかと思ったけど、いないっすよ。だってこの島に100頭もいないんですよ確か。そんなに？トップレベルの絶滅危惧種なんですよ。ほらツシマヤマネコ飛び出し注意って書いてある。本当だ。ツシマヤマネコ飛び出し注意書いてる。ツシマヤマネコの交通事故が多いらしいんですよ。かわいそうに。もしもし、聞こえる？聞こえる？聞こえますよ。義経様が降臨された。いや、まさか俺の 30K にも義経様降りてくるとは。ツシマヤマネコいる？ツシマヤマネコ怖くないよ。でも確かに出そうだな。あいつらこんなところで何食ってんだろうね。鳥？本当ですよ。いやー、どうなんでしょう。どんぐり。いや、絶対肉食やと思うけどね。あの顔は、鋭い眼光はなんか鳥とか蛇とか食ってる。あいつネズミとか食ってそう。うちの飼い猫でさえたまにネズミとか加えて持って帰ってくるからね。うわー、なんかもうほんと山猫出てきそうで怖いな。これだけうっそうとしてたらね、山猫どころか羊の1匹や2匹出てきてもおかしくないね。これ右に行くとひたかつ。自販機あった。俺の体がコカ・コーラを欲している。てか信号なくね、対馬に来て。ない。一個もないね。対馬市の交通教科書には信号という項目がないんでしょうね、おそらく。ひとたび街から外れるとこんな感じか。うっそうとした山の中。集落と集落のつなぎの道はやっぱり未開拓ですな。しかも絶海の孤島ですからね。前も後ろも車がいないってこんなに快走なんだね。もうこれツーリングスポットとしては最適じゃないですかこれ。対馬来てよかったでしょ。景色もいいし、信号もねえし、混んでねえし。てかお盆でこんなに車が少ないっつったら平日とかどうなっちゃうの？山猫目撃情報募集中って書いてありますよ。運転中の皆様へ目撃情報募集中。なんでですかね。逃げ出したのかなこの辺で。てか本当に山猫の看板多いね。すげえ。キャットさん見てる？キャットさん見てる？対馬山猫を探す旅をしてるよ。撮ります？やろうか。喉乾いた。これ大丈夫かよ。人がいなさすぎて。ね、なんでこんなに人いないの本当に。お盆時期と韓国との国交の状態が相まってなんかこういうことになってるんじゃない？なんかいろいろ心配ですね。さあ次はなんとか神社を目指しております。やたら水面が近くてこの町が沈んじゃわないか不安に思いながら走っておりますが。うわもう近っ。うわやばい近い。大丈夫これ？いやここほら来てますもん海。ねえ、ちょっと水来てるしねこれ。大丈夫これ本当に沈んじゃうんじゃないの対馬？すげえな。大丈夫これ？今から行く神社は海神神社っていうんで、このやっぱり海の神様なんでしょうね。ちょっと海の神様ね、これ以上水面上げないでって拝んでおきましょうかね。ですね、代わりに。なんか我々本当にこれだけ神社行きまくっていうか、相当ご利益あるんじゃないですかね我々。結構ツーリング行ってるのに全然事故に遭わなかったりするのは神社のおかげなんじゃないかなと自分は思ってますよ。毎回ちゃんとお祈りしてますからね自分は。そうね、ちゃんとお賽銭もね入れてるしね。走ってる距離に対してさ、違反事故ゼロですからね。そうですね、今のところね。やばいよね。いやー、それにしてもいい道ですねここ。なんか魚いっぱい取れそうですねこれね。あとなんかリアス式海岸だからこのカーブがすげえ。そう常にぐねぐね曲がってる。なんか味があるぞ。これはだいぶ年季入ってますな。よいしょー。トンネルの出口は大体急カーブ。何なんですかねこれ本当。なんかこの辺なんかすごい沖縄感ありますね。うわちょっと待ってください、これすごい。なんすかあれ。うわー、すごい海きれい。これ独特な雰囲気ですね。ここっぽいですね。海神神社、海神神社。例にもよってまた誰もいないっていうね。いいとこですね。またね。よし。
草が展望台。結構なんか登ってますもんねこれ。急に道がまだいける、これはまだいける。あーでも落石注意。こんなとこでパンクしたくにゃーですよ。これはまだいけますね。全然対馬に BMW モトラと絶対ないよね。ないっすね。絶対ないよねこれね。車の轍を通っていけば大丈夫。100人乗っても大丈夫。多分この辺じゃないかな。わあ、珍しく健全に腹減ってきたね。だいたい夏のツーリングはね、満腹中枢行かれて夕方まで何も食わないってことが多いんですけどそれだけ涼しいってことでしょう今日。おーすごい。うわ何もない。この後付け感半端ねえフェンスがちょっとね怖いね何台か落ちたんですかねこれ。来たんでしょ展望台なかったな。なかったね。これか。木原展望台入り口はこちらですって書いてある。また登るんかい。また登るんかー。下き行ってみます。せやな。もうヘルメットかぶったままでもいけるんじゃないかな。行くか。ふぅ、案外なかったらウケるわねこれ。そんなオチそこそこ長いぞこれ。マジですかもうこれ以上登らんでしょ。もう大丈夫でしょ。でも一番最悪なのがこれ登ってまたガーって下ってるバージョン。いや立地的に大丈夫でしょ。もう真夏にヘルメットグローブジャケット着たまま登るっていうねこれがどれだけの苦行か分かりますか皆さん今回もやっぱ登ってばっかだな。おいおいまさか。まだまだ続きますねこれ。嘘だ。まあよほどすごい景色が待ってるんじゃ。やべえ、岡さんの言う通りやった。でももう開けてますよあそこ。しゃあ展望台あるやん。やったやった。今回はね360度カメラ出すのめんどくさいんでGoPro で行きましょう。見えてきた展望台。さすがにグローブ外そう。なかなかすごい展望台じゃないですかここ。もうちょっとやばいんじゃないこれ。ちょっと見らんとこ。登るまで見らんとこ。着いたー。わほー。おーすごいじゃないですか。すぐからヘルメット脱ぎたいA few moments later. ずーっと対馬走ってますけどね、そこかしこにこの山猫成分がすごいです。山猫工房、対馬山猫交通安全ポスターとかでね、子供たちの山猫の絵がいっぱい貼ってあったりとか、山猫を見かけたら電話してくれとか、まあ山猫気をつけろ、飛び出し気をつけろ、この対馬の山猫愛、山猫推しが非常に伝わってくるのがいいんですけど、我々の最終目的であるその対馬山猫はですね、本体が一切いないっていうねどこですかこれ。1匹ぐらい見たいですけどね、生で。画像見たら超可愛いやん。アメリカンショートヘアをちょっとワイルドにしたような顔してるじゃないですか。生山猫が見たい。何でしたっけ、耳の裏の白い斑点が特徴なんでしたっけ。そう、それがなかったらただのキジ猫てか何ここめっちゃ気持ちいい。すごいねここ。すごいここ。もう玉置浩二って感じですね。なんすかそれ。君がいるんだ、それでいいんだ。安全保護動物のマヌル猫センターまであと8分ですね。マヌル猫関係ないでも対馬山猫もマヌル猫も可愛いよね。はい。あと6分 2.3 キロ。もう100キロぐらい対馬走ってるけどいねえな山猫。山猫見つけた時にここに連絡してという電話番号登録しときゃよかったな。まあ大体県外やけどなこういうとこはやっぱドコモが強いね。本当だ、au もさすがにここ県外だ。さすが対馬。山猫が待ってるよ。あと 1.5 キロ。本当か。いないんだろマジで。もしかしたらいるかもしんないよ。抱っこして写真撮りたいな。撮りたいね。可愛いよ絶対。山猫センターまであと少しです。あった。駐輪場。野生生物保護センター、ここに止めますか。ここか。オッケー。はい、風が強くて僕の声が入ってないかもしれませんが、着きました。対馬野生生物保護センターでございます。ここまで来る途中に山猫いるかなと思ったんですけど、あんまりいないですね。夜の方ですね、やっぱり交通事故があるぐらいだから。これは生きてた時の波ですか。波じゃない、福間ですね。波ちゃんはいるんです。でも公開できないですね、波ちゃんはですね。わ病気だからあんまり刺激はこんなに。キジですね、これは。ハクビシン、タヌキ、アライグマでしょ。これが対馬山猫だそうです。皆さん剥製ですが対馬山猫に会えました。ちょっとお顔を。これ伊豆原って言うんだ。そうですよ、伊豆原。ずっとなんて読むのかなと思ってで、今我々はだいぶあちら
左上の方にいますね。こうしてみると結構北上してきましたね。いた、猫いたー。いやー、会いたかったなー。はい、というわけで、ツシマヤマネコちゃんはですね、つい最近亡くなられたみたいで、2週間ぐらい前ですね。もういないのは知ってたんですけど、世界中でこの島にしかいないツシマヤマネコは、しかも今100頭ぐらいしかいないらしく、それでいて事故も多いということなんで、いやー、本当に気をつけて運転したいですね。引けないっすよ、本当。これは引けない。自分らのバイクよりもはるかに大事ですよ。大事な命です。次の目的地を目指しましょう。